い、皆様こんにちは。タロット歴24年目のモーセ姫と申します。本日もどうぞよろしくお願いいたします。日曜日の夜恒例の超恋愛運というのを見ていきたいと思います。私の場合はですね、出会いを求めている人、恋愛中の人、そして、復縁ですね、音信不通とかね、復縁を望んでいる人ということで分けて見ていっております。そして、復縁を望む人に関しては、こちらのエキタロットという白黒はっきり出る答えがのカードがあるんですけれども、今週復縁につなげられるかどうか、そのきっかけがあるかというのを復縁の方だけです、このカードを使って見ていきたいと思います。はい、選んでいただきたいのは、今日はダイソー用意しております。ブルーかグリーンかピンク、こちらからお選びください。カードは今からシャッフルしていきたいと思います。さあ、今週のね、あなたのね、トータルで見る超恋愛運はどんな感じになるか、本日もどうぞよろしくお願いいたします。じゃあ今からシャッフルしていきますね。1番のオーブルーの方と、まずはよいしょ、まずね、出会いを求めている人から、よいしょ、じゃあ1番のね、出会いを求めている人はさあどうかな。よし、これかな。はい、出会い。そしてね、これは恋愛中の人。ね、どんな1週間になるかな。はい、そして復縁をね、望んでいるあなた。はい、まずこれ。じゃあちょっとカード開いていきましょうか。はい、まずね、出会いを望んでる人はすごいですね、力出会いありますね、これすごいすごい。で、恋愛中の人はワンドの6、これもいいですね、すごいね、これ両方獅子だね、すごいすごい、まだ今獅子座だしね、なんかライオンズゲートのなんかすごいいい影響なんかね、受けてるのかなって感じ。はい、でね、復縁を望むあなた、ソードのないとか、なんか動きあるんじゃないかな。ほう、すごいね、いい方出ましたね。はい、じゃあね、実際ね、もう少しね、詳しく見てみましょう。出会いを求めている人、恋愛中の人、復縁を望んでいるあなた。もうちょっとシャッフル。これかな。はい、じゃあ開いていきますね。はい。お、これは一度別れたあの人と再び出会うっていう意味かな。出会い運、ちょっと待ってくださいね、そんな気がする。一回別れた人と再び出会う、恋愛中の人超幸せですね。もうね、着実に進んでいくっていう感じ、エンゲージメント出ましたね。はい、復縁を望むあなたは、そっか、もうちょっと寂しい思いするかもしれないんだけど、ちょっとね、なんかのね、動きはね、ありそうな気がします。ちょっと待ってくださいね。出会いを求めている人が、出会いはあるんだけど、
なんていうのかな、こうその後の接点が、例えばね、なかなか取りづらかったりっていうことが考えられるのかな。で、あとね、一個思ったのが、最初に言ったように、なんかね、お別れした人と再び出会うっていう意味もあるのかなと思いました。このね、出会いとね、復縁望む人、何が違うかっていうと、そうですね、やっぱりなんかね、新しい出会いって求めると、ちょっと次のステップに行ってる感じがするんですよね。で、復縁っていうと、あの人とっていう、限定されているところ、その違いかなと思ったりはしました。じゃあちょっとね、これ、アドバイスカードで、こちらも一緒に見ていきたいと思います。じゃあね、カード開きましょう。はい。なんかね、平和っていうカード出ましたね。はい。で、そして恋愛中の人は、そっか、ちょっと待ってね。そして復縁を望む人。カードがね、何枚か出たんだけど、もう少しシャッフルをさせてください。もう一回シャッフルしようかな。はい、じゃあ開きますね。さて、テイクアクション出たね。はい、なるほど。よいしょ。じゃあね、ちょっと、出会い運からもう一回ね、お伝えさせてください。なるほど。出会いの人、今週ね、出会いにあると思います。もう力だから。もうすごいです。もうすごいすごいすごい。とっても華やかな人とのね、出会いがあるのかなと。ただその後、もしかすると、ちょっとね、連絡つきにくかったりとかっていう可能性もあるのかもしれない。でも結果的にはね、それきちんとこう解決がね、できるからね、そこは大丈夫だよっていうことで、私はまずね、今週のね、出会い運、これはおすすめします。お相手、そうね、もうもしかしたらね、ほんと獅子座かもしれないですね。獅子座とか、こうね、月に獅子があるとかね、アセンダントとか獅子とかね、華やかで、くっきりした顔立ちの人かもしれません。もしかするとね、ちょっとブランド物持ってたりとか、そういう華やかさがあるような人かなと思いました。で、そして恋愛中の人、そう、とってもね、幸せなんですよ。とっても幸せなんだけれども、もしかすると、あれ、なんか違うかなっていうことが感じられるかもしれない。で、その時はお二人の原点に戻って、なんか急ぎすぎなくてもいいよっていう、そういうメッセージのような気がします。ワンドの6だからね、とってもお二人に火がついてるような、そんな感じで、何かをね、すごく焦るわけじゃないんだけれども、早く早くみたいな、せき立てるようなところがもしかしたらあるかもしれない。だから、そんなに焦らなくていいよっていうメッセージのような気がします。はい。そしてね、復縁を望んでる人。ね。テイクアクション出ましたよ。まだね、今週ね、会えるとか、そんな感じじゃないかもしれない。でも、ね、全体の流れでもね、これね、相当のないと。これね、動きがね、あるっていうカードなんですよね。そしてアドバイスカードもテイクアクションで、なんかね、2つとも、なんかね、これがね、馬かどうかわからないんだけど、何かに乗って動く、2人の関係が動く、そういう状況だと思うので、これはまずは今週はいわゆるあなたが行動してみること、それおすすめですね。じゃあ今週の復縁運っていうことで、ここね、ここの駅タロットで、じゃあ見てみましょうね。はい、これ。そっか、近めか。もちろんね、これね、どっちかってはちょっとね、切なそうにも見えるでしょ。だから、今週っていうと、まだ大きなきっかけっていう意味では、これはまだだよっていう感じなんだけど、でも、でもですよ、
まあ、これもね、これ夕暮れのカード。これはね、こう、なんか火がね、ちょっとね、こう周りに火がないっていう状況なんですよね。だから、まあ、あなたとしては、ね、こう、こう頑張っているんだけどっていう部分あるかもしれない。でも、このね、動くことによって、ここのね、未来も変わってくるのかなっていう気がするので、私は今週、あなたが復縁に向かってすぐには答えが出ないかもしれない。すぐには答えが出ないかもしれない。でも、いいきっかけのにつかめる1週間、2人の何かのきっかけ、それをつかめる1週間になっていくのではないかと思います。なので、道はね、まだね、長いかもしれない。すぐにね、アクションが来たりとか、すぐに返信が来たりとか、そんな状態ではないかもしれないけれども、こう前へ進んでいくこと、あの人に向かって頑張っていくこと、それをまず一番の方にはおすすめしたいなと思いました。はい、これが一番の皆様への流れです。よかったら参考にしてみてください。最後まで見ていただきましてありがとうございます。じゃあ一旦カード引かせていただきます。じゃあ、2番のグリーンの方。はい、まず出会い運、恋愛運、そして復縁運ということで見ていきたいと思います。これはアドバイス的な感じで出しています。い、じゃあまず出会い運を求めている人から見てみましょう。さて、コインの5か。そっか。ちょっと待ってね。コインの5。なるほど。
あなたが運命の人に出会うことは、あなたはね、準備ができてるんですよね。準備ができてるんだけれども、仕事の問題、お金の問題、何か心配事があって、今週はもしかするとまだ出会えないかもしれない。でもね、ケミストリー出てるからね、もうね、あなたの運命の人ね、これね、多分ね、決まっていますよ。決まっている。あとは、コインの5が出たんだよね。コインの5。まあね、これ、よいしょ。まあね、ここでね、ウォーリーっていうね、カードも、言葉も出てるんだけど、なんかね、あなたの、なんかね、仕事が例えば忙しすぎたりとか、何か金銭的な問題とか、そういったのがあって、こう今なんか出会いを求めている、出会いどころではないっていうところがあるのかな。で、これがまあね、もしかすると来週以降になると、あなたの状況とかも少し変わって、出会いっていうのはもうね、用意されてる人ときっとね、出会うと。これは思うな。そっか、ちょっと待ってね。コインの5ね。ああ、わかったわかったわかった。わかりました。はい。わかった。今週、出会いはね、あるんだけど、もしかするとお相手の人が例えば、失業中とかね、例えばお金の問題があったりっていう感じの、いわゆるこう少し金銭的な問題がある人かもしれないっていう感じかなって今思いました。もちろん恋愛結婚ってお金が全てではないですし、あるに越したことはもちろんないんだけれども、そういうことかな。なんかね、ケミストリーもね、ユアレディも出てるのにどうしてかなと思ったんだけど、なるほど、お相手のそういう状況を示している可能性もあるのかなと思いました。なので、出会い、これすごく、あなたとこのお相手様、相性はとってもいいですよ。出会い運、これはね、あります。ただ、お相手のいわゆるバックグラウンド、そこがもしかしたらちょっと気になるかもねっていうこと、それかなと思いました。はい、じゃあ次ね、恋愛中の人を見ていきたいと思います。さて、ワンドの6、今さっきもこれ、恋愛中の人ワンドの6出ましたよね。すごいね。これすごくないですか。今さっきと全く同じカードだよ。 ワンドの6とエンゲージメントって、これすごすぎる。今さっきね、恋愛中の人も出ましたよね。では、ここが違うね。なるほど。びっくりした。今週恋愛中の人、なんかね、順調に進むんでしょうね。なんかね、お互いの心に火がついていて、なんかね、次のステップに行くのかなと。そしてね、あなたたちが望む星っていうのが、もう少しで手に入るよっていう、もう少しだよ、頑張ってねっていう、そういうカード。びっくりしました。この確率すごいですよね。何百分の1ですよね。びっくりした。はい、じゃあね、復縁望んでる人。はい、想像の8か。ここでベリースーンが出ましたね。さあ、アドバイスカードは何かな。フューウィークスだね。なるほど。これ相当の8でしょ。8週間かな。でね、ここフューウィークス。なるほど、わかりました。復縁を望んでる人、今週っていうことではないかもしれない。でも、近づく、なんかね、少しずつお相手側はあなたに近づきつつありますよっていうことを示しているような気がします。そしてアドバイスカードが、まあこのね、few weeks、まあこの few weeks って何週間だって感じなんだけど、まあね、ここのカードから合わせてみても、8週間以内に物事は動くんじゃないかなと思いました。ちょっと復縁の人ね、今週ちょっとね、どういうカードが出るかわからないんだけど、まあ、これは今週っていう意味で見ています。ね、何かね、動きがあるとね、少しでもね、動きがあるといいんだけど、これは復縁の方だけ見ています。
ああ、水彩系だね。やっぱりね、物事がね、もう少しね、まだね、動かないで出てる。なんかね、冷たい水に足が入ってます。そこで何か、なかなか動けませんっていう毛なんですよね。でもね、この動けないっていう状況も長くて、これ8週間だと思います。なんかね、少しずつお相手、あの人も、ああ、どうしようかな、連絡してみようかなとかね、そういうふうに心が少しずつ動き出している、そういう状況のような気がします。だからなんかね、まあ、アドバイスカードもね、こういうね、嬉しいカードが出たので、今週っていうとまだ、そうね、こうコンタクトもなかなかしづらい状況かもしれない。なので、またね、来週以降もよかったらこれ見ていただいて、こう動き出せる時期をね、一緒に見てい、なんか見ていけたらと思っています。そしてね、出会いを求めてる人、ね、なんかね、運命の出会いありそうなんだけれども、ちょっと金銭的な問題、それが考えられるのかもしれません。あとはね、お互いの金銭的な価値観のギャップとかね、そういったのもあるのかなと思うんだけど、出会いはあります。はい、これが2番の皆様です。よかったら参考にしてみてください。じゃあ一旦カード引かせていただきます。じゃあ3番のピンクの方、お待たせしております。じゃあまずは、ね、出会い運、恋愛運、復縁運ということで、それぞれね、カードを切っていきたいと思います。はい、これが出会い、で、これが恋愛中の人、で、これが復縁を望む人。い、じゃあね、これも。会いを求めてる人。もうちょっとカード切ろうかな。恋愛中の人。復縁を望んでいる人、これですね。あ、迷ったからもう一回。出たのでこれを採用します。はい、じゃあね、まずね、出会いを求めてる人から見てみましょう。カップのさん、ありますね、出会い。まあ、いろんなね、こういう関係広がっていく中で、なんかね、そこから恋が生まれるって感じですね。まあ、これね、女子会カードとも呼ばれてるんですけれども、まあ、飲みの席、まあ、今こういうご事情なのでなかなか行けない人も多いかと思うんですけれども、オンライン飲み会なども含め、はい、これね、出会いね、ありそうですよ。
さあ、もっと深く見ていくと、おお、なんかいい感じですね。はい、アドバイス。おお、はい。はい、出会いの方。これ出会い運ありますね。あなたの本能が惹かれるっていう感じかな。例えばね、すごい美人とかすごいかっこいいとかじゃもしかしたらないかもしれないです。でもあなたから見たらとてもなんか魅力的な人との出会いがありそうです。そしてアドバイスカードがね、なんかとてもポジティブなカードなんですよね。もう大丈夫だよ、あなた出会えるよっていう感じですね。なんかね、だから自信持ってねっていう、そういう感じがするので、はい、これ出会い運ありそうですというか、あるでしょうと思われます。はい、そしてね、じゃあこれは恋愛中の人。すごいね、太陽だね。もう超ラブラブって感じですね。ベリース。はい、もうどんだけラブラブなんだって感じです。心配いらない。はい、もうこの一言かなって感じです。すごいね、太陽、ベリース、ノーニーズウォーリーか。いやー、もうすっごいラブラブです。もう他に何かね、言いたいことあるかな、伝えたいことあるかな。もうみんなに祝福されて幸せで、もうお互い愛情たっぷりで、何の心配もいらないよみたいな。すごい。 はい、じゃあ復縁の人いきますね。望んでる人、マジシャン出たね。すごいね、マジシャン出たね。さあ、お、すごいね、これ和解のカードだよ。さて、あなたの直感に耳を傾けてと。すごいね、マジシャン出た。これ連絡取れるんじゃない？これ仲直りのカードだしね。おお、これいけるんじゃないって感じですね。復縁望む人ね。音信不通の人も含めて。じゃあね、ちょっとこれ復縁望む人だけには、このカードをね、ちょっと1枚切ってるんだけど、さあ何が出る？おお、ほら。ね、スイカ、奇祭、出ましたよ。これ、整う。よかったね。もう、二人の関係ね、整いますよ。もうね、目的達成できるって出てるから、すごいすごい。3番の方、これは、復縁、これ、仲直りまでこれできる可能性、すっごい高いですよ。マジちゃんだから、もうこれね、連絡しましょうって感じです。もうね、これまあね、マジシャンっていうとね、まあこれね、彗星を表すんですよね。で、彗星っていうとズバリこれコミュニケーションでしょ。コミュニケーションが取れると、ね、仲直りもできると。そしてね、もうこれはもうね、あなたが大丈夫と思ったら大丈夫だよと、連絡しようと思ったらその日、そういうね、あなたの直感力を生かしてねっていう、すごい、そういうカード。よかったですね。これ3番の方、超いいんじゃないでしょうか。はい、よかったらね、これ参考にしてみてください。出会い運、恋愛運、復縁運ということで見ております。どうぞ素敵な1週間お過ごしください。最後まで見ていただきましてありがとうございます。おやすみなさい。